こんにちは。今回は簡単にできて背中と腕をすっきりさせるトレーニングです。広くほぐすことでリンパの流れを良くし、必要な筋肉をまんべんなく鍛えます。足は軽く開いて、背筋はまっすぐに立ちます。腕を伸ばして半円を描くように回していきましょう。合わせて手のひらも返します。自分のペースで。次は交互に腕を上に伸ばします。直角に美しく動かしましょう。次は交互に手をクロスさせます。開くときに胸を開きます。次は手の甲を近づけて下ろします。しなやかな動きを意識しましょう。交互に肘を背中に近づけるように下ろします。胸を張って下ろした時に肩甲骨を寄せましょう。組んだ手を上下させます。肘の位置はできるだけ固定します。顔はまっすぐ前を向いて、上腕三頭筋を鍛えていきます。次は少し前のめりになり、肘を引いたまま腕を曲げ伸ばしします。首は長く、引いた肘は固定して背中はまっすぐ伸ばしましょう。反対です。少しだけ前のめりになり、肘を引いて腕を伸ばします。腕の後ろ側を意識しましょう。
次は伸ばした腕で小さく円を描いていきます。指先までまっすぐ伸ばしましょう。最後はストレッチです。左肘を右手で持って、吐く息で体を右に倒します。目線は左斜め上へ、胸を張ります。反対です。右肘を左手で持って、吐く息で体を左に倒します。目線は右斜め上。終了です。お疲れ様でした。ぜひ毎日続けてみてくださいね。